このエアコンよりも涼しい日焼け防止シャツが常に在庫切れにならないことを願っています。しかし非常に人気があるため、今日は残り50着のみとなっています。逃すと来年までお待ちいただくことになります。今ご注文いただくと1220円割引です。天然シルク素材で軽量かつ通気性が良く、とても涼しいです。40摂氏の暑い夏でもまるで携帯エアコンを持っているかのような涼しさを感じられます。 UPF50 プラスで紫外線を 99% カットし、日焼けの心配はもうありません。これがあれば全身に日焼け止めを塗る必要がなくなります。毛玉ができず、シワにならず、色落ちもしません。様々なカラーがあり、スカート、キャミソール、T シャツともおしゃれにコーディネートできます。7日間の無料試着が可能で、満足いただけない場合は無料で返品・交換ができます。